どうも、ピユー認証です。というところで、本日もオートペナントの方やっていこうかなというふうに思っております。はい、というところでやっていきましょう。3年目の頭ですね、現状は。まだ開幕してはいるんですけど、日程の関係上、我々はまだ試合がないというところで、一声通しますか。まあ、そんな感じでございまして、まあ、2年目、実質、なんていうんですか、この、オートペナントというあれにおいては2年目になりますかね。まあ、1年は、ほぼ、なしで飛ばしてるようなもんなので2年目になるんですけれども、さあ果たして今シーズン我々はねどんな試合を見せることができるのかというところになっておりますが、というところで今回も飛ばしていこうかなというふうに思っております。はい、まあ、そうですね、勝負をとりあえず一旦3年目にかけようかなと思ってるので、まあ、今年はまだこうなんていうんですかね、こう選手を育成してみたいなところになるかなというふうに思っております。じゃあやっていきましょう。はいと、最悪の滑り出しをしております開幕16連敗をしまして、今現状3勝21敗と、一球団だけ失敗しすぎでしょどうなってんの一体全体。ちょっともうかなり怪我も出たしさ、かなりいじったよここ頼むってまだ今年がね勝負の年ではないというところがね、これ幸いな話ですけれどもね。えでも、玉野とかはなかなか、あ、矢蓋さんすごいね。あ、梅津さんもさすがすごいですね。2.7 での小柳。いや、この両外国人がなぁ。アラン一旦落ちるか。ちょっとアラン一旦調整しよう。で、岡田さんをつけて、ウィリアムズを登録してみましょう。どんな、あれをするかですね。配線処理。松岡くん、あ、でも松岡くん全然ダメじゃん。左弱えんだ。ビハインド。いや、この3人がちょっと勝利投手なのが良くないかもしれない。調子次第。みんな勝利投手じゃん。調子次第。スタミナ限界。中継ぎの疲労にしわ寄せがいっちゃうんだよね、これね。野手、ちょっと見てみようか。坂口が2割7厘1本。まあまあですね。ヘンドリーがやっぱり今年も打つ。あ、石岡さんがいい。稲沢さんも、まあまあ。流星がちょっと状態悪すぎる。あー、思ったほど泉谷も打ってないですね。アーチボルトがまあまあですね。あ、脇田さすが。藤本もいいですね。森岡、小橋、土井が。やっぱ土井かなー。秀則さんではあるんだけれども。やっぱ秀則さんだからこそ、ね、スタメンじゃないという説もありますが。どうでしょうね、石岡さん。じゃあちょっとスタメンいきますか。ファースト、まあそうだね、外野守備はね比較的硬い。あー、まあ一緒、うぐささん DH なのかなうぐささんが DH なのかな、この場合は。こうなるとね、これでいいか。でこうして、であれですね、サードだね。サードじゃねえや。セカンドだね。流星がちょっと悪すぎるので。皆さんは多分行ってみますか、じゃあ。ここで。これでちょっとじゃあ見てみようか。さあ、白木と山内が帰ってきました。これで打線の穴はないんじゃないですか。じゃあ見ていきますか。まずは山の内。はい。おー、肩とパワーに磨きをかけてきたんだね。でも守備もしっかり見れるぐらいにはなったんですね。いいよ。で、白木。おおん。ちょっとまあまあ、でも守備がいいですね。これでセカンドでさらに見れるね。じゃあこうなると、ちょっとどうしようかな。小橋があまり使いどころがないというのを最近のこと気づきまして。白木早速、何枚いくか。5番かな、やっぱり。ヘンドリー3番にして、アーチボルト、ウグサさん5番なのか、本当にこれ。ウグサさんが本当に5番なのか。1番じゃないか。で、3番は来た。で、5番ヘンドリー、あ、じゃヘンドリーの状態がだんだん落ちてきてるんですね。ちょっと山の内、行ってみますか。坂口もね、悪くないとは思うんだけども。これで見ようか。
さあこれでちょっとどんな感じになってくのかと。さすがにね、うぐささん使わないわけにはいかないんですよね。うぐささんを使っていくんですけど、藤本なー、ちょっと藤本をドイトチェンジでセンター行ってみるか。で、あ、でもセンター守備がいねえな、そうするとな。まあいっか、藤本ちょっとセンター行ってみて。で、そしたら、そっか、でここでうぐささんが入るという感じで、じゃあ野手起用法で土井をダイソー守備にしようか。これでいっか。ちょっと交流戦終わりぐらいまで見てみますか。いろいろ嫌なニュースが入ってきたんですけれども、マクタが復活してますね。クロフォードもダメかな。なんかもうクロフォードもいっぱい投げるって、今年で多分契約延長しないんで、クロフォードに関しては。だからまあウィリアムズな、まあまあ悪くはなかったけれども 9.15 だから普通に悪いから下げよう。何とも言えないなこれな。野手はどう？あ、でも山内がまあまあなんでしょう、キャッチャーにさらに磨きがかかった感じがしますね。ザ・キャッチャーでおなじみの白木がね、2年目のジンクス入ってるんですよ。これ厳しいね。でアーチボルトの能力も判明しましたね。28でこれか。まあ守備が思った以上に良かったんですけど、そうか、脇田も怪我しちゃったしね。土井がラムゼ行く。ここで一旦ヘンドリーとチェンジでラムゼ行きますか。最終兵器俺たちのラムゼイ。脇田と小橋を、小橋だよね、小橋か、脇田と小橋をチェンジ。あれもったいないかな、10日間使えないのはもったいないですね。森岡と小橋をチェンジ。田中孝也さん上がりますか。さあ前半戦を終了まで持っていきました。地獄みてえな日々が続いているんですけれども、そんな中で着々とですね、実はルーキーたちの能力が判明していて、ちょっとそれも踏まえて見ていきましょう。まずはじゃあ坂口からね、キャッチャーとして獲得しましたが、どうでしょう、悪くないんじゃないですか。逆境丸、そうだね、説明文的に逆境丸持ってることは確定してたんですけど、なかなか悪くないんじゃないかなと思います。はい、まあ、成績はちょっとね、47試合で1割9分5厘ですけど、でもなんかキャッチャーらしくていいね。で泉谷、はい、となかなか高かったですね。なんか思った以上に守備が高くてびっくりしてます。まあ、ただ成績がね、そんな、なんかこの能力とは思えない成績してますけどね。えどうしちゃったんだろうな。塩崎、さあ高卒カットボーラー塩崎ですね。まあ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 、軽い球乱調やっぱ思ってたんですね。しょうがない。いつか彼をリベラにすることを私の目標としております。で藤本、素材型として取った高卒外野手、まあそっか、足がもうちょい速いと思ったんだけど、そうでもないんだね。でも成績は悪くないですね。フリースインガーな面があるんだね。でも悪くないね、成績はね。なので高卒1年目でこれならね。でいい山、うーん、まあまあ、でも玉持ち持ってるのはいいことかな。そんな感じですかね。じゃあちょっと成績の方もざっと見ていきますか。ポンと、まずは投手ランキング、小柳が一応14敗。最多勝アランと玉野ね。玉野はでもなんか本当にあれですね、すごいこれからを支えてくれる気がする。西武は7の登板が、ウィリアムズが一応 10.3 なのに43投破してるんだね。いやーこれはなんとも言えねえな。ピッチャー陣なんかもうそんなもんだよね。野手だよ、野手、野手、やっぱ野手がね、こうすごい、これなんて言うんですか、ポジで行きたいんだけど、変アーチボルトが2割4分9厘、これがチーム最高打率、終わってるだろう。ウグサさんも、ウグサさんが頑張ってるね。脇田かな、去年ほど打ってないんだよな。でラムゼイが、ラムゼイすごいね。 ラムゼイなんだこれ。毎回外国人枠の関係上開幕1軍にいないけど、出るために活躍してるんだよラムゼイは。なかっこいいな。石岡さん等と、まあここら辺が山内坂口あたりが現状、その田中孝也さんよりも成績が低いのがなんか
あれなんですけど、田中孝也さん逆にいいんですね。まあ、田中孝也さん元からバッティングいいキャッチャーですからね。白木2年目のジンクスにバシッとハマった上に、しかも3週間の怪我しましたから地獄っちゃ地獄なんですけど。なるほどね。それも踏まえてちょっとオーダーいじりでもしていきますか、いつも通り。さあ、ピッチャーで薮田さんが怪我、じゃあ井上くん上がりましょう。まあもうここら辺に関してはとりあえずね、なんて言うんでしょう、ウィリアムズがたくさん投げてるんだけども、正直来年ウィリアムズを契約する気は一切ないので、七の上がれるね。じゃあ七のちょっと、また守護神に向かって。来年ちょっとウィリアムズを契約する気は一切ないので、だったら使い潰してしまおうと。ちょっと、かわいそうな気もしますけど、まあこればっかりはしょうがない。梅津さんが悪いんで、クロフォードを一旦上げて、またたくさん投げてもらおう。いいですね。ちょっと泉谷がそろそろ、見れないラインに入ってきたといえばそれまでなんですけど、ただね、白木が怪我してるんだよな、これな。ジュース上がるか。後半戦はこの2人をちょっとメインで併用していきたいんですけどね。ラムゼイがかっこいいんだよな。ちょっとアーチボルトとヘンドリー変えてみるか。じゃあ今ヘンドリー5000万もらってますからね、うちの中でもかなりもらってる方なので、ちょっと頑張ってもらわないと困るんですけど、泉谷これ使い続けた方がいいのかな、どうなんだろうね。1番マクタが多分合ってねえんかな。ラムゼイがファーストしかできないのか。アーチボルトがショート。ちょっと泉谷セカンド戻ってみる。いや、なんか良くないかな。あ、違う違う、アーチボルト落としたのか。セカンド。白木がダメだもんな。ネラサワさんかな。小橋ちょっとスタメン張ってみるか。じゃあ、1番で。お坊さんみたいな活躍してほしいな。じゃあ。で、バッタが思ったほど打ってないんだよな、これな。うわー、どうしたもんかな。これまたドイスタメン吹きか。秀則さんだからね、一応ね。さあ、9月まで終わりまして、いいこともあれば悪いこともありましたね。まあいろいろ見ていきますか。まずは、伊達が覚醒をしました。これはいいですね。ノリノリになってたんですが、まあ、球速が伸びたのは非常にいいかなと思うんですけれども、でマルチな活躍をしていた石橋さんがとうとう1年の怪我をしてしまいましたね。これは厳しい。このマルチな活躍でおなじみの石橋さんがここまでの怪我をしてしまうとは、ちょっとこれは来年ないかもしれないですね。ちょっと一旦これがあまりにも疲労がやばいので、クロフォード・アランの両外国人がちょっとまずいね、もうね。クロフォードとりあえずもういっぱい投げるっていうあれがあるからさ、なんかちょっと片言になっちゃって、クロフォードはもういっぱい投げるっていう至上命題があるからさ、もうちょっと、いや来年はクロフォードいないかな。うん、うちはそんなに待ってられないからね。ただの一旦二軍でクロックしてるか。疲労があまりにも溜まっちゃってる。すごいなぁ。こんなになんか疲労って溜まるもんだっけ。そうそう。野手ですね。で、坂口、山の内がやっぱりすごい。山の内がもっとすごくなってる。なるほど。ヘンドリーがなぁ。お前これ5000万これでもらってるってなかなかやばいぞ、ヘンドリー。で、ラムゼイさすがだな。ちょっと来年ラムゼイは、スタメンかな、普通に。いやぁ、泉谷がちょっと いつまでも上がってこないなぁ。藤本すごいね。小橋がなぁ。一応スタメン固定を小橋はしてこれなので、ちょっと一旦小橋は、流星と森岡チェンジしてさ、ちょっ
多分小橋はあれかな、またスタメンからは落ちてもらおうかな。森岡か土井か、ウルサさん使ってねえんだ、ちょっとウルサさん使わないとあれだな。ヘンドリー1番とか言ってみる。で2番白木がやっぱ状態上がってきたからね。藤本が結構いいから藤本2番、でうぐささん9番、で坂口使ってみよっか。泉谷脇田白木、土井の使うポジションかな、微妙なラインなんだよな。マクタ来年1年野手とかやってくんねえかな。なんか野手の方が、でもピッチャーでもなかなかの成績残してたか。シーズン終了まで見てみますか。さあ、というところでシーズンが終了しましたが、オフの下りはどうしよう、次でやろうかな。なんかちょっと長いと思うんで、でも動画自体はそうでもないか。ちょっとじゃあ成績だけ確認して次行きますか。まあ、というところで現状の岡山イエローソックスはご覧のような、どこで見ればいいんだ、これか、順位となっております。12勝128敗。去年よりひどくない？そうだよ、去年よりひどくなってんじゃん、すげえな、なんでだよ。おかしいな、チームをねしっかりこう成長させたはずなんですけどね。投球回数でもな、いっぱい投げるクロフォードっつっても99イニングしか投げてないもんな。全然いっぱい投げてねえんだよな。でも玉野が 5.30 ですか、これ素晴らしいじゃないですか。正直ね、一勝ですけどね、チーム最多勝は堀さんと成田君っていう。面白いな。でマクタがまあまあ最初良かったんだよね。マクタちょっと来年なんか1年野手やってくんねえかな。なんかね、選手登録しないとさ、野手って使えないからさ。まあ、ただその方が目立った成績別にないですからね。契約更改の時にまた成績はね、ちょっと確認しながら行くので、正直そこまでここで確認することもないかなと思うんですけど。だって、そうだね、今一応、抑えも不在だからね、一応3年目なんで一旦ね、勝負をかけに行こうかなと俺に思ってるんですけど。さあ、最多出場、泉は141試合。ただ1割4分2厘。思った以上に守備が良くて、ね、あれだったショートにはしっかり向いてたんですけど、ただね、あ、これは厳しい。このバッティングではマイナスがでかすぎるな。脇田もね、去年ちょっと頑張った、まあ、2割2分くらいだったか、脇田はね。そう考えたら、まあ、7本。積極盗塁ついてるなら1番の方がいいのかな、これはね。で、藤本頑張ったね。ちょっと来年、レギュラーかな、これ、藤本は。高卒でね、外野手で120を貸したりで2割4分9厘6本なら全然。うぐささん、やっぱマルチな活躍してくれますね、うぐささんはね。ヘンドリーなー、お前これで5000万もらってんだぞ、ヘンドリー。ちょっと来年下手したらいないぞ、ヘンドリー、これ、お前。あ、だって、アーチボルトなぁ、エルナンデスみたいな。評価がエルナンデスみたいなところになってるんだよなみんなな、うん、アンダーソン・ミヒア・エルナンデスみたいな。ラムゼイはでもちょっと来年も残留かな。毎年ね、あの、外国人枠の関係で開幕一軍いないですけど。ファーストっていうのかな、ラムゼイもな。白木もちょっと2年目のジンクスにバッチリハマっちゃいましたからね。ホームランは16本打ちましたけど、去年は18本なんで。で、山内、坂口もね、坂口の方が試合出たんだ、今シーズン。そっか。キャッチャー C なんだ、坂口って。坂口の方がいいんじゃねえか、これ。山内、1年立場なくなっちゃった。あれ？実は、小橋。36試合。そうか、まあ、チーム最多本塁打はおそらく白木でしょうから、ね、16本ですからね。8ホーマー、7ホーマー。そうだね、白木もちょっとチャンスに弱くなっちゃったんで、ここも含めてちょっと来年の見どころですね。まあ、一応3年目勝負をかけるというところで、
このオフはいいことになるんじゃないかなと、まあ、外国人の総理理解とかも考えてますのでよろしくお願いします。ではありがとうございました。チャンネル登録の方もお待ちしてますのでよろしくお願いします。ではバイバイ。